爆豪華付き、今までごめん。に対する読者の反応。涙がボロッと出ちゃったよ。ついに来たかと感慨深くなったね。爆豪が今までのような勝って助けるじゃなくて、デクと同じ助けて勝つっていうのがすごくいい。A 組全員が見てる中で言うのが良かった。謝って終わるんじゃなくて、これからずっと罪悪感を抱えていってほしい。ひどいかもしれないが、いじめっていけないことだから。でもデクと仲良くやっていってほしい。デクじゃなくてイズクって呼んでるのでいいでデコンコッコ。感慨深くなって、今までのヒロアカ見返したら、一巻とかの爆豪まあまあひどいこと言っててくさ。今までは強くてかっこいいだけのクソのドブニコニだよと思ってたので、心から応援できるようになった。でもヒーローネームはクソだぜ。よかったん。しっかり読んでくれるベストジーニストのプロ根性好き。今までの爆豪も好きだったけど、今の爆豪はもっと好きになれそうだ。テクは許してるけど、カッちゃんは劣等感を自覚してから罪悪感でいっぱいだったんだろうな。ちゃんと謝れて以来、やっとお前のこと好きになれるぜ。